こんな雑魚ごときに私が相手をするのか。鍛錬。はっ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 。今日もいいお天気。夜のアドベンチを野遊びに連れて行くのに、まあ、ちょうどいい季節だ。今日もまた、さまよえる魂。私が通ってきた道は、いつだって苦難の連続だったわ。竜の力のもとにのみ。歓喜召喚魔。邪魔しないでよ。あー、止まって止まって。それ以上、私最下をもたらしたのは私じゃない、そなたたちだ。夜の安寧を満たしてくれたってこと。待って、待って、私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。風は常に優しいとは限らない。ほらほら、よいしょっと。人魚の歌声は海地の尻で、沈むよ命、生まれ変われ。風の力、どんな死を目覚める。遊びはまだ終わってない。比べれば、必ず世界を守り抜きましょう。レッツ早く破滅を繰り返してみせないとしまう技もここで超えていく。後輩は決したんだ。人魚の歌声は海地の尻で、死に向かって羽ばたくなる。うなるか、悲鳴を上げる波。炎の王子から命の炎よ。一つの死からあなたの命が生まれる。なかなか思う。安心して我に全てを任せる。あるから。自分の種をあなたに。射抜け。なんだ。遊びはまだ終わってない。比べれば。なんとかりと。聖帝の海の掟からは逃れられない。聖と神の子供を見つけ出す。
正義は必ず勝つ。こんな雑魚の時に私が相手ですが、今宵だけの宴を楽しもう。ただの薬を楽しもう。バイ。市民と証明される価値もある。人魚の歌声は梅地のしるべ。今宵の月明かりは一味違う。沈んでくる街、生まれ変われ。どんな闇でも照らしてみせる。ユウ、イデオ、その力を我に打つ。伝説のため、あなたに。みんなの願いは私が守る。打ち果てる命、癒やすよ。愛を。傷つけつけ。今宵の月明かりは一味違うわ。雷雲よ、私よ、稲妻よ、俺の命を聞け。衛星の意味では鼓すらその意味を失う。月下を映し出して。破滅を返してみせましょう。許さん。明治、早け。神々は天上に君臨し、罪人は地獄に落ちる。それ以上、私に近づかない。我が力を貸してやろう。今日の星鏡も絆を求める。世の安定を乱し、あなたの名前、ここにあると。カラシと言います。以後お見知りおきよ。恐れることはできた。これはあなたが見せた苦しみだ。照らしてみる。月下を映し出して。よしよし。てめえ、お店にしてやろうか。ユウ、イデオ、その力を我に。強く。みんなの願いは私が守る。運命に神戸を狩ればしばらくのためをあなたに。みんなを傷つけてやる。残念だな。破滅を食らわせてあげましょう。レジ、早く。運命に神戸を狩ればしばらくのため。目覚める時が来た。あー、止まって止まって。どうした？正義は必ず勝つ。また誰かに迷惑をかけたの？先人を力がこそ僕を強くする。王は王足りえるのだ。
先人を目覚める時が来た。王は王足りえるのだ。牢石を働く者、名を名乗りなさい。クオリティの咲かない。これはあなたが見捨てた苦しみだ。死ぬべく命、生まれ変われ。この曲で決まり。私の歌声で、あなたを虜にするからね。そのまま聞き届けた。昨日を聞かないで。運命、攻撃されはしません。仕事を受け取りなさい。目覚める時が来た。それ以上私に近づかないで。月の光、目覚める時が来た。世の安定を乱す。同時に戻して。カラシと言います。以後見知り置きよ。私が守る。伝説の種をあなたに。シャット。誰も生まれてる。癒しは。てめえさ、見せに来てやろうか。強く捉えろ。その思い、聞き届けた。破滅を食い止めてみせましょう。失われません。レッツ必ず、世界を守り抜きましょう。それ以上、私に近づ。私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。どうした？ただの薬売り。また誰かに迷惑をかけたのか。私が通ってきた道はいつだって苦難の連続だったわ。バーッ。我が力を貸してやろう。私が守る。踊れ、意のままに。人魚の歌声は海地に響く。死に向かって羽ばたく。癒しを。生まれ変われ。龍が、いでよ。その力を我に。お前を通せ。これで十分。みんなを傷つけてはいない。その思い、聞き届けた。まずは輝き。何とされても
衛星の海の掟からは逃れられない。さあ、行っておいで。光の死から数多の命が生まれる。目覚めろ。恐れをなさる方、許可よ。潮騒に耳を傾けなさい。レジ、ハヤテ、みんなの願いは私が守る。生まれ変われ。お前を通す。ミオ。これで十分。人魚の疑いは海地に知るべ。必ずや世界を守り抜く。一つの死から数多の命が生まれる。逃がさぬ。安心して我に全てを任せろ。風の力、目覚めろ。沈むゆく命、生まれ変われ。そのまま聞き届けた。ユウ、いでよ。その力を我に。まだ上がるのだって羽ばたくがいい。春風に吹かれて身も心も軽やかなものさ。目覚める時が来た。鹿を命果てるその時まで、あなたは絆を求める。カラシと言います。以後お見知りおきよ。どの曲も独自の意識と命を持っているわ。やめな。
カチな子だね。行きな。さあ逆転の一戦。許さん。ハグマナ。破滅を繰り返してみせましょう。みんなごめんね。